これね、ここにあるでしょ。はい。これじゃないの？なんで？ああ、おはぎがいたから見てたから嫌になっちゃったの？うん。普段かぼちゃ食べないでしょ。ちょっと食べてみる？どう？うち、ここだよ、ここ。作った。あら、よかったね。どう食べる？お腹いっぱい？もういらない。もう飽きた。もういいの？ちょっともうあとりんちゃんのね。いい？これ、このお茶碗は私のお茶碗？もういらないね。はい、はい、りんちゃん。いいよ。はい、りんちゃん。よいしょ。いいよ、りんちゃん。いい。なにその顔。真面目？真面目。お腹いっぱいでしょ？ごちそうさま。ごちそうさまでした。おしまい。終わり。終わり。